あ、くしゃみですわ。喋ろうとしたらくしゃみ出ちゃった。ごめんなさい、くしゃみ出ました。スイカ割りの達人。すいません、ちょっと私くしゃみが可愛いって言われちゃうんですよね。可愛いくしゃみしちゃうんだよね。ちょっと待って、くしゃみ出そう。出なかった。